ザ・鉄腕。ダッシュ、造船計画の裏でもう一つの計画が始動船長国分太一が沖縄の大海原へ。4月27日、日曜日、放送のザ・鉄腕。ダッシュ。日本テレビ系午後7時から7時58分は、ダッシュ造船計画とダッシュバーガーを送る。番組開始30年の節目にダッシュ島で始まった